お誕生日おめでとう。おしゃれでお芝居もできるバンリ君のことすごく尊敬してるよ。バンリの誕生日、人生イージーモードなら監督の攻略法も教えてほしいんだけど。おはよう。誕生日おめでとう、バンリ。俺の人生もイージーモードだったらよかったのにな。よし、今日も一日おめでとう、バンリ。長年ソロプレイ派だったけど、協力プレイも悪くないかも、なんてね。朝の支度ってなんでこんなに面倒なんだろうね。バンリ、ハッピーバースデー。私デュエット練習してきたね。一緒に歌うよ。モーニングだよ、早起きは。バンリー、誕生日おめでとう。俺のことは気にしなくていい。部屋にはいつでも遊びにおいで。おはよう。バンリーさん、誕生日おめでとう。今年のプレゼントも生かしてただろう。おはよう、監督も。バンリ、誕生日おめでとう。ずいぶん経ったし、超今更だけど、ナイトウォークの時はありがとう。おはよう。バンリさんのお誕生日、今日は僕がとっておきの胸キュン少女漫画シチューをお見せします。おはようございます、バンリ。誕生日おめでとう。今年こそ俺とも喧嘩してね。商品はもちろん三角。朝ごはんはおにぎりが一番。おはぴか。おい、バンリー、兄ちゃんに喧嘩売らないって約束するならプレゼントあげてやってもいいぞ。部活の朝練なくなったけど、本気で芝居してって思わせてくれた劇団の奴らに感謝してる。誕生日くらい素直にな。おお、マジ眠い。セッツ、おめでとう。こうか。
うるせえかもしれないが、今日くらいは直接言うか。あんた、バンちゃん、誕生日おめでとう。やっぱりいつ見てもバンちゃんはかっけーっす。朝からうるさいって。バンリ、おめでとう。今年もより一層秋組を盛り上げていかないとな。頼むぞリーダー。おはよう。って、おい、未熟なところもあるが、リーダーらしくなってきたんじゃねえか。おめでとう、セッツ。ダラダラすんな。万里さんおめでとう。左京への嫌がらせ思いついた。万里さん誕生日だし許されんじゃね。万里くんおめでとう。また一つ大人になった君と飲むコーヒーはきっと格別だろうな。おはようございます。セッツ、誕生日おめでとう。いつの間にかお前も立派な芝居バカだな。大学頑張れよ。朝一のランニング、監督も行く。万里の誕生日、イーグルアイ、手加減してあげたらバレた。この後もう一勝負してくる。おはよう。万里くん、誕生日おめでとう。いざ、東京特許許可局長今日急遽休暇許可拒否。ふんふん。おはよう。いつにも増しておバカさんな顔だね。万里の誕生日か。行きつけの美容院でヘアケアのセットでも買ってこようかな。たまには早起きも悪くないね。誕生日おめでとう、セッツ。手合わせもいいが、こんな日くらい俺にも祝わせてくれ。